この5本パネルはですね、23回引っ越しできるんですね。でなぜ23回かというとですね、要はね、ビスなんですよね。こういうところにビスとなってますでしょう。このビスの穴の位置を変えないと、やっぱりね、止まりが悪くなるので、この穴の位置をね、まあ計算上23回ぐらい穴を開け直すことができると。そういうことなんですね。ですので何回も何回もまあ引っ越しして組み立て直しすることができるという。で、気密性はちゃんと保たれると。これがこの防音室の特徴ですね。